アウさんのハンドファーストゴルフ。はい、どうも、アウさん2です。はい、今日は今まで、僕はロングアイアン、ミドルアイアンっていうんですかね、5番アイアンなんですけども、ほとんど使うことが、なかったんですけども、その理由はね、あんまりうまく当たらないと。で、距離も、そんな6番アイアンと変わらないというね、6番アイアンすらなんかあんまできれば打ちたくないと。届かなくてもいいから7番で打つと、ね、っていうことをずっとやってたんですけども、でなぜうまく当たらないのかっていうのがちょっと分かったんで、それを今日ちょっと説明していきたいと思います。よく今この最近この練習の前はこの打ち方よくやってると思うんですけども、今ちょっとこっち向いて今やると思うんですけども、これはハンドファーストに当てたいっていう、これですね、手首を返さないというか、なんですかね、リリースしないというか、キャストしないというか、こうやってインパクトしていけば、ハンドファーストに当たると、っていうのを意識したこう素振りというか、こうやって、フェース面をこう返さずに、打っていくっていうのが、僕の中でですけど、ハンドファーストに当てるっていう。本当にこう最近はねずっとこうやってるんですけども、どうやらハンドファーストに当てた方がいいらしいっていうことで、はい、で、こんな感じですね、はい、アプローチというか、100ヤード以内前後ぐらいは、ちょっと長めのアイアンを持って、ああいった振り方で、ライン出しというか、パンチショットとはまた違うんですけども、押さえて打つというか、こうですね。はい、こうやったらハンドファーストに当たると。はい、これが今、これ多分5番アイアンですね。はい、5番アイアンはほとんど使ったことがないですね。はい、そうですね。で、ハンドファーストに今まで当たってなかったんですよ、多分。特にロングアイアンというか、6番、5番あたりは特に、やっぱ球を上げたいと思って、こう手首を返したり、こう、いわゆる救い打ちになったりしていたんですけども、やっぱりね、立ってるアイアンとはいえ、しっかりね、ハンドファーストに当てて、ダウンブローに打っていった方が、結果、球も上がって、しっかり当たるっていうのが分かったんですよね。はい、だから今後は、このハーフスイングみたいな感じですけど、5番アイアンも積極的に使っていこうかなと思いますね。はい、なんか、ハンドファースト、しっかり振るとあんな感じですね、はい。ハンドファーストに当てた方が、今、8番アイアンですね。すみません、間違えました、はい。これから打つのが5番アイアンですね。ですね、5番アイアンですね、はい。ほとんど使ってないんで、めちゃくちゃ綺麗ですね、はい。一応バックには最近は入れてるんですけど、14本。ぴったりになるんで、あんなイメージですね。さっきの、横向い、正面、こっち側向いてやった素振りみたいな感じで、しっかりこの、なんか僕のぐらいのヘッドスピードだったら、ハンドファーストに当てたら、球が上がらないんじゃないかって思ってたんですけど、やっぱそんなことはなかったですね。普通にやっぱり、しっかりハンドファーストに当ててあげて、しっかり、緩やかなダウンブローで入れてあげれば、
しっかり球が飛んでくれるんだなっていうのが最近気づけたんですよ。今よくこれね、多分みんな、多分誰しも経験あるんですけど、ああいうハーフスイング、パンチショットみたいなのしてると、絶対手前ダフって、左引っ掛けて、こう全員経験あると思うんですけど、あれはやっぱり力みから来るんで、まあ、それをなくして、体全体で、打っていくと。そうするとね、結構いい球が出て、方向性が安定しますよね。球も、まあ、ちゃんと、まあ、しっかり芯に当たれば上がってくれるんで、ちょっとね、今後は、この5番アイアンも、しっかり1軍に入れていこうかなと思ってますね。6番アイアンと5番ユーティリティでちょっと距離がね、20ヤード近く空いちゃってたんで、これがもし打てるようになれれば、175、180ぐらいをこうカバーできるんじゃないかなと。今のすごい良かったですよね。もうこんな打ち方でいいんだなと思いましたね。まあどうせ、まあこれ、ね、グリーン狙うとしたら、どうせね、180とか乗らないんで、まあ、手前から転がし上げればいいのかなと思って、本当もう、次のラウンドがすごい楽しみですね。今まで180残るんだったら190残ってくれた方が、ユーティリティで、まあ、打てるなっていうのがあったんで、これはちょっと、僕にとって大きな収穫ですね。どうやらハンドファーストに当てた方がいいらしいので、難しいですけどね。ちょっと多分今素振りしたんでフルスイングしますね。しっかり当たってくれましたね。今までこのフルスイングしたらちゃんと当たんなかったんですけどね、5番アイアンとか。まあ、練習してないってのもあるんですけど、今までこうなってたんですよ。球上げたいんで、こうやって。で、すくい打ってるんで、全然飛ばないんですよ。すくい打ちなんで、球上げたいんで。でも、しっかり上から、ハンドファーストにダウンブローで入れてあげれば、いい球出るんで、今出なかったですよ。打てなかったですよ、やっぱり。じゃあ今日は特別におまけ映像です。今日の練習場で初めて空振りしました。それを見ながらエンディングです。どうぞ。